朝ごはん食べようと思ったんですけど、胃の圧迫がすごいので、ここでご飯を食べてまたさらに胃が圧迫してしまうと、この後何も作業ができなくなるので食べるのをやめます。ということで朝の準備に移りたいと思います。昨日に比べて一段とお腹が大きくなった気がします。いや絶対に大きくなってる。昨日よりも 0.5 キロ体重増えてたんで、ずっと苦しかったんだけどますます苦しくなってる。お腹は空いてんだけど苦しくて、それがなんか食欲を阻害するというか、右胸のすぐ下、あばらなのかな、あばらがねマジでずっと痛いんですよ。寝てもね痛いんだよね。子宮が大きくなってるから胃も圧迫されてて、それ多分あばらまで圧迫されてんだと思う。骨丈夫でよかったなって感じ。マジなんかもう本当にずっと痛い。今日地味にずっと痛くてね、結構ストレスになってきましたね。ちなみに体重は今プラス7キロかな。頑張れ自分、頑張れ自分、ファイトを。だから俺と、うん、加工ちゃん。YouTube の編集をしたいんですが、胃が苦しくなってきて寝っ転がってます。特に何かを爆食したわけではありません。あばら骨が苦しい。眠気がバグっている。絶対におかしい。今お昼の1時半なんですけど、12時からソファーで爆睡してました。ちなみに昨日は夜11時に寝て朝7時半ぐらいに起きて、睡眠は十二分に取れてるはずなんですけど、しかもその後に起きて朝コーヒー飲んだんですよ。なのに尋常じゃない眠気に襲われて、どうなってんの、めっちゃ眠たいんだけど。今日天気悪いからそれも関係してんのかな。
ふと気になったんだけど、このマイナス10度アイスクリームって何？この電子レンジでマイナス10度の世界に行けるのか？どういうこと？例えば妊娠してから初めて夜中に小むら返りで目が覚めるっていうのを経験しました。どうしても妊娠中はカルシウムとマグネシウムが足りなくなるから、それで小むら返りが起こりやすいってなんか調べたら書いてあったんですけど、あれさ、めっちゃ痛いね。顔がこうやってなるもん。はぁーか、30秒ぐらい。今朝、相棒氏は夜中の3時に起きて、5時ぐらいに家を出て会社に行きました。ということで今日は、あの人の好きそうな豆乳担々スープを作りました。この中に、後でうどんを入れて夕飯にしたいと思います。初めて作ってみました。味見したんですけど、めっちゃ美味しかったです。あと、唐揚げ。これは、明日のお弁当用でーす。弁当も頑張って作りたいと思います。最近ですね、この目元ら辺にシミ、パンパンみたいなものが増えてきました。調べたら妊娠中ってホルモンの影響でなりやすいらしい。めっちゃショック。でも私ニキビはできないんだ。ニキビはここ数年できてないけど、シミは一回できたら治らないよー。だから今さ、応急処置で家にあったビタミン C 配合のパックをね、やって、最悪です。はぁ。